路線長津です。お出口は右側です。開くドアにご注意ください。列車とホームとの間が広く空いていますので、お降りの際は足元にご注意ください。乗車券または運賃は駅の運賃箱にお入れください。ドアが閉まります。ご注意ください。ドアが閉まります。ご注意ください。